はい、こんにちは、こんばんは、たかです。今週1週間個人的にはすごく難しかったんですよね。どうしてもこう流れがつかみにくいというか、方向感がないなと。ただすごくボラはあるんですよね。そのあたりこうもどかしさを感じながらこうトレードはしていましたけども、ただ金曜日の雇用統計、これによって一つの決着というのは見えてきたようには思います。内容としてもすごく強かったですね。ですから利下げ思惑というところは少し後退してきたようには思います。するとこう先行して利下げを織り込んでこうドル売りの流れが最近は出ていたわけですから、この反動というんですかね、負け戻しの動きに来週は備えていくということにもなってはきそうです。これを踏まえてチャートの方を見ていきたいと思います。まずこちらがドルインデックス、4時間足に週足を重ねています。今週の週足大陽線なんですね。結果終わってみればドルはずっと強かったんです。いわゆる包み足ということで、過去5週間にわたってつけたローソク足をたった1本でこうひっくり返してるんですね。しかも方向は上ということで、その前にあった下落トレンド、これを完全にひっくり返した形になっています。結構こうインパクトある動きになってますよね。調整局面の高値も抜けたということで、大事な抵抗体も抜けてきています。下落トレンドが完全に崩れたわけではないですけども、波の起点であったりとか、過去の抵抗ライン、これがこの辺り、戻りの高値というところにあるかと思いますけども、この戻りの高値までの戻りぐらいはね、これは見たくなります。決してこう戻り売り環境がね、これでも崩れたわけではないと思いますし、利下げというところを見ていけば、いずれまたこうドルは売られる場面というのは出てくるんでしょうけども、ただその前にですね、大事な高値を抜けてきたというのもありまして、相場というのは波ですからね、下がってくれば上がるターンというのも出てきます。今回のこの陽線で、少しこの高値を伺う動きは備えたいところですね。短期の上昇トレンドに備える、そういった来週は流れになってくるかもですね。木曜日に消費者物価指数、CPI がありますからね、これでもまたこう動きは出てきそうで、注目はしたい。来週のテーマはドルの買い戻しというところだと思いますね。はい、こちらが1時間足、冷やしを重ねています。冷やしを見ても高値はもう明確に抜けてますね。抜けたきっかけは、雇用統計ということで、金曜日に一つの決着となりました。個人的にはただちょっとこうやりにくさは感じています。というのも、この下ずっとレンジそばだったわけですね。ということは、金曜日のこの位置はレンジの高値圏です。普通はこう流れが一旦止まりやすいところではありますよね。止まった結果、足場を作って高値を抜けてくるんであれば、僕はこの上昇に関してもね、積極的にこうついていきたいなと思うところはあるんですけども、今回はそうではないんですね。波の起点を見ていくとだいぶ下なわけで、これ線を引くとこういったトレンドになってるわけですね。これって結構なもう成熟したトレンドだと思うんですね。今週1週間も全部陽線なわけですから、これも繰り返しになりますけども、相場というのは波ですからね、上がれば下がる、下がれば上がる。ということは、今のこの環境というのはもうトレンドの出始めというわけではないんですね。いくらドルは強い、上位エッシュの環境を見てもやっぱりこうドルは買っていきたい環境ということになってくるかと思いますけども、ここで積極的に買うかどうかというのはちょっとやっぱり悩ましいところあるんじゃないですかね。例えば一旦この辺りで足場を作って、高値をもう一度こう抜けていく流れを見ていくとか、一旦こう押しを待って、ロングを狙っていくとか、買う場面を探りたいというのはね、これはしっかり見ていきたいところですけども、どこで買うのかというのは慎重に、タイミングを測る必要はあるかなというふうにも思います。ですから来週のドル買い勢にとっても意見が分かれてきそうなんですね。どこでドルを買うのかというこのタイミングというのはね、しっかり考えないといけないですね。一方でドル売り勢にとってはもうこれ抜けてきてますから、ちょっとこう苦しい状況にはなってきています。戻りの高値での反転などを考えるんであれば、これまだ上げ打ちもありますから、来週の僕のメインシナリオはドル買い、ただこのドルを買っていく場所は、慎重に判断はしたいなとは思います。はい、変わりまして、こちらが円指数になります。4時間足に週足を重ねています。今週は石破さんに振り回された円相場ということになってくるんじゃないですかね。ただ結果としては、大きな陰線で引けています。陰線で引けただけではなくて、直近の安でも割り込んだということで、直前にあったこの上昇トレンドに対しての波の反転が見えたことにもなりますね。波の起点を見ていけば、まだこう締め買い環境が崩れたわけではないと思いますけども、このあたりのサポート意識しての押し目買いを狙っていた円買い勢にとってはちょっと苦しい状況は見えてきたように思います。
現状トレンドを見ていこうと思うんであれば、この高値からの下落トレンドをメインシナリオに考えていくことになりますかね。仮に戻りが入っても戻り売り狙っていきたくなります。直近の安値を目指した、円ショート円売りという流れを頭に入れておきたいとは思います。はい、こちらが1時間足冷やしを重ねています。上位足の環境からもまずは円売りを意識したいと、そうなるとこの下落トレンドが一つのシナリオになってくるかなと思うんですね。金曜日に大きな陰線が出たことによって、サポート割れたということになっていますから、気をつけたいのが急な買い戻し。まだ金曜日にブレイクしたところなんですよね。ですからこの後急に買い戻してくると、行ってこいという形が見えて、再び今こういったサポートは意識されてくることになるかもしれません。このあたりは上位足のレンジの安値圏ですから、サポート見えてしまったらもう一段の買い、円買いの流れは出てきてもおかしくない場所なんですね。今は一旦割り込んだという結果が出ていますから、目線として円売り、円ショートを意識していくというのは間違いではないと思うんですけどもね、思った以上に強い買い戻しが入ってきた際にはちょっと警戒をしたいということにもなってはきそうです。ということで、円の上値の重さ、これがチャートの方からも出てくるんであれば、これは積極的な円ショート、ただ円の買い戻しがどんどん入ってくるんであれば、これは上位足のサポートに支えられた買いかもしれないと、来週このあたりをしっかり見極めるのが大事になってくるかなというふうに思いますね。はい、変わりまして、こちらが通貨の強弱チャートになります。今週もよく動いてましたね。中心となっていたのはやっぱり円相場ですかね。本当にこうよく動いていました。この円相場、結果的にこうチャートの方を見ていくと安値を割れてきましたので、今後は円売りを相当意識して見ていくことになりそうです。同じタイミングで動いたのがドルですね。ドルは高値を更新。これは雇用統計がきっかけになっていますけども、今週1週間もずっとドル強かったですからね。これもトレンドには逆らわずに、まずはドルの買い場を探っていくということになってきそうです。そして他の通貨も結構よく動いてますよね。特にポンドは今週結構動きました。きっかけはベリーさんですね。今後利下げをしていきますよという発言からの、木曜日のポンド売り、金曜日はそのポンドの買い戻し、リバウンドですね。はい、ということで、10月に入ってからの通貨の強弱になっています。まだ1週間ですけども、結構上に下にと動いているの分かりますかね。特にドル、ポンド、円、このあたりはよく動いています。逆にユーロや豪ドル、このあたりちょっとこう動き鈍いですね、となってくると、来週大きく動く通貨とか、値動きに期待をしていこうと思うんであれば、このドル、ポンド、円、このあたりが中心ということになってきそうです。特に来週の木曜日、CPI がありますけどもね、これ結構注目はされてくることになるかと思うんですけども、これ反応よく動くのがやっぱり円相場なんですよね。ドルは当然動くんですけども、例えば雇用統計、動いているのは円相場ですよね。なのでドルが動いてくると、その動きにすごく反応しやすいのが円相場ということで、これはおそらくドル売りの流れが仮に出たとしても円買いという反応は出やすいかと思うんですね。そうなると上がるにしても下がるにしてもドル円というのはすごくボラは出やすい。来週、しっかり見ていきたい通貨の代表はドル円ということにもなってはきそうです。はい、変わりまして、こちらがドル円の4時間足、週足を重ねています。今週のドル円、大陽線ですね。中所から比べると6円近くの上昇になったわけで、相当この上昇買い戻しが進みました。この前には下落トレンドがあったわけで、下落の調整局面から、これ高値抜けてきたのかどうかという環境に今週なったということですね。ただ気をつけたいのが、環境としては下落トレンドがありますからね、戻り売り環境はこれは常に意識はしないといけないということ。ただそんな中で短期的には少し抜けてきているわけで、この上昇も無視はできないということ。特に短期足を見ていくと勢いもありますからね、ひとまずはロング目線ということにはなってきそうですけども、ただ波の起点、今週1週間1本でもドーンと上がってきてしまってますからね、ちょっとトレンド早いなと。この上げのペースは相当早いなということで、例えばこういうところもそうですね、売りの流れがバーンと出ていて、当然売りは意識されるわけですけども、やっぱり行き過ぎたら買い戻しは入ってくるわけですね。ここに関してはもともと大きな下落トレンドがここにありましたんでね、今の動きよりも相当大きな動きにはなってるわけですけども、今のこの陽線もね、結構な大陽線ではありますから、こういった行き過ぎた動きの反動というのには気をつけながら、値動きを追っていくということになってきそうです。今週大事な動き、ひとまずはこの高値を抜けてきたというこの事実ですからね、ひとまずはロング目線ということにもなってはきそうです。はい、こちらが1時間足、冷やしを重ねています。冷やしを見ても直近の高値は抜けてきてますけどもね、ただやっぱりこの上げのペースは相当早い、特に今週はずっと上げ続けています。
さらにこのあたり、直近の高値、抵抗になりそうなところ、一旦の足場などを作れば、波にもなりますからね、すごく買いやすくはなったわけです。このあたりもそうですね、一旦足場を作ることによって、買いやすくなるわけですけども、今回はそういった動きがないわけですね。ドーンと買いが入っていますから、この後ですよね、一旦の調整、どこかではやっぱり見ないといけないわけで、調整が出てくると、飛びついたら高値掴みになってしまうわけです。ただ流れはもう明らかにこう上を向いてますからね。やっぱり今どこかで買いたいと。このあたりの葛藤というのが来週の難しいポイントにはなってくるかなというふうに思います。ただ今週との大きな違いというのは流れははっきり見えているということをですね。どこかでやっぱりこう買いたいと。ロングをしていく場所だけをしっかり探っていこうというね。こういった目線はある程度こう固定はできるかなというふうに思いますんで。今回はこのブレイクしてきたという一つのこの事実ですね。この事実に注目はしたいなと思います。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。短期足見てももう完全に抜けてますよね。雇用統計で一つの決着ということにもなってはきそうですけども、ただこれも上げのペースは相当早いんですよね。なので一旦の調整などは都度こう見ながら、買い場を探っていくということにもなってきそうで、気をつけたいのは高値掴み。ですから上を見ていくよりはね、こう押しが入ってきた場面においてサポートをこう一生懸命見ていくという方が流れには乗りやすいのかなというふうに思いますけどね。そのままそろそろとか上がっていってしまうんであれば、一旦様子を見るぐらいの割り切った気持ちで値動きを追っていくのもありだと思います。来週はドルの高値ブレイクを意識したドル高、円の安値ブレイクを意識した円安、両方の流れに乗っていくことを考えて値動きを追っていこうかと思います。はい、ではこの後は株式市場、金相場の方を見ていこうかと思いますけども、ちょっとこう動きが鈍いんですね。為替はよく動いているんですけどもね、こちらがニューヨークダウンの CFD、4時間足に一緒に重ねています。今週の週足、あまりこう動きがないんですね。上がったり下がったりしているだけ。売りが入っているわけでもないですし、チャートはすごく強いですから、基本的にどこで買うのかを考えていけばいいかと思いますけども、ここで買うかどうかというのはちょっとこう悩ましくないですかね。はい、こちらが1時間足、冷やしを重ねています。冷やしを見ても調整のレンジがはっきり見えてますよね。現在地はそのレンジの高値圏。まだ抜けてもいないですからね。いくら強いとはいえ、ここで買うのはどうなのかなというふうに思います。抜けてしまったらもう仕方がないですからね。まずはしっかり押しを待つということになるんじゃないかなと思います。はい、変わりましてこちらが日経平均の CFD、4時間足に収縮を重ねています。この日経平均ようやくですかね、変える形になったとは言えないですけども、ちょっとこう強い流れは出てきたかもですね。今週の週足、しっかり様子になってるんですけども、ポイントは先週のこの上髭陰線。これで上値の重さは見えていたわけですけども、そこを改めて抜けてきたということになります。つまりは強いわけですね。強いということはこの上昇トレンドが見えてきたということになりますね。すると苦しくなってくるのがこの前にある下落トレンド、戻り売り環境があるわけですね。このあたり高値抜けてこなければ、売りの流れということになるわけですけども、今回若干高値を抜けてきています。はい、こちらが1時間足、冷やしを重ねています。冷やしを見ていくと、この高値抜けたかどうか際どいところということで、高値の攻防ギリギリのところということですかね。もう一段階が入ってくると、いよいよこう、週足環境のブレイクにもつながってきそうで、来週はこの3万9000円の後半あたり、4万円に乗せるかどうかというところになるんじゃないですかね。わかりやすい切り板、ラウンドナンバーということにもなっていますから、こういったところはどうしても注目はされてしまいます。注目されてしまうと、抜けるにしても抜けないにしても、このあたりを試しに行く動きというのはよく見られますんで、そうなると金曜日の高値は抜けてくるということにもなりますよね。ここを抜けてくるかどうかわからないですけども、一旦はやっぱりロング目線で買い場を探るということにもなってはきそうです。そしてこの高値を試した結果、売りが入ってこないと、いよいよこう日経平均、再上昇という流れも出てきそうですけども、どうなりますかね。はい、変わりましてこちらが金の CFD、4時間足に収縮を重ねています。ゴールドは僕はもうずっと強いと言い続けているんですけども、ただ今週少しこう陰線が出てしまいましたかね。一旦上値の重さが見えたことになります。とはいえ売りが入ったわけでもないですからね。一旦上値が重くなってくるならこのあたり、調整の動きに備えるということになってきそうで、まだまだ強さは見たいですね。押しが入ってくるならしっかり押し目買いは、見ていきたいところですけども、ちょっとね、今週はもうドルが強かったので、金相場にとっては若干逆風な環境はあったと思います。
はい、こちらが1時間足、冷やしを重ねています。まあ冷やしを見ても上昇トレンドですけども、ここ最近やっぱり流れが止まってますね。調整局面、ドルまだ強そうですからね、そうなるとまあ金相場ももう少しこの調整は長引いてしまうかもしれません。なんだったら一旦こういったサポートを少し割ってくるとか、まあ少しこう上値の重い流れが出てきてもおかしくはないかなというところもありますね。ただまあ環境本当に強いんですよね。売り場を見ていくよりも金相場はまあ常にこう買い場を探る、まあ、ゴールドはこう動き出すと早いですからね。なのでまあその動きに置いていかれないようにするためには、まあ丁寧にこう押し目を買っていくというのが必要になってくるんじゃないかなと思いますね。まだまだこの日足の調整というのは見ていくことになりそうですけども、まあシナリオとしてはもうどこで買うのかと、それをしっかり考えていけばいい相場かなというふうに思いますね。はい、ということで、来週の注目通貨、まあ、ドル円になりますね。ドル円ついに直近の高値を抜けてきています。ただこの波を見ていく際にちょっとこの上げのペースが相当早い、しかも抵抗体にぶつかってはいるものの、まあ、いわゆるこう足場を作っていないというのもちょっと気になるところです。上値が重くなって一旦の調整というのを挟んでくるかもしれませんので、目線としてはもちろんロングですね。高値抜けていますから、まあ、買い場を探るということになってきそうですけども、どこで買うのかというのは来週丁寧に探らないといけないですね。ショート目線で見ていく人にとってはね、その調整、短期の押しを、まあ、ショートで狙っていくということになってきそうですけども、ただまあ流れからは完全に逆張りですからね、あくまでまあ短期勝負と、そこをこう割り切って見ていくということにもなってくるんじゃないかなと思います。目線ロング、高値をブレイクしてきてますから、来週はしっかり会話を探っていこうかとは思います。今回は以上になります。それでは来週も頑張っていきましょう。